はいどうもコミです。さて本日は関西クラクラクラブからお届けしてまいります。ちょっとね今病み上がりでしてね、声のガラガラさどうかな、ちょっと気になったら申し訳ないんですけど、それ以上に鼻の詰まりとね咳が出るんですよ。なんでちょっとその聞き取りにくいところが多々あったらね申し訳ないと思うんですけども、今日から合計3回関西クラクラクラブのリーグ戦をちょっと中心に、動画やっていこうかなというふうに思ってます。っていうのは今回ね、ちょっと、残念なことに、キャンプ3に下がっての戦いだったんですよね。つまり、キャンプ3での戦いだったんですけども、やっぱね、1、2と違って、配置が面白いんですよね。結構、配置が違うっていうか、いわゆる、その大会のね、プロ選手が使ってるコピー配置って、1や2だとガンガン出てくるんですけど、3だと、言うほど出てこないんですよね。っていうことは多分、マスターリーグ以下っていうのもそういう傾向結構強いと思っていて、多分強いんですよね。僕ら2個のクランでやってるんですけど、もう片一方の方今マスターリーグなんですが、やっぱ配置が独特なんですよね。なんで、そういう配置、に対する、攻め方的なところを今日、から合計3回お話しできたらというふうに思います。今日はまずは、何が何でもバックワードシューターというね、テーマで話していこうというふうに思います。で、次が、バックワードが狙えるところに、ぶち込む戦術2戦っていう感じですね。で、3回目は、ちょっと僕のリプレイ特集になるんですけど、格上を全開するならこれだ、タウンホール13プレイヤーに向けての動画という感じで、やっていこうと思ってます。で、ちょっと最初の話が長くなっちゃいましたけども、今日のテーマは何が何でもバックワードシューターですね。見ていこうというふうに思います。で、さっき言ったように結構特徴があるんですよね。こういう、相手の配置って。で、なんつってもね、シューターが刺さりやすかったりするわけですよ。だいぶ刺さりやすい。てか、めちゃくちゃ刺さりやすい。で、この配置も、タウンホールの目の前に、シングルインフィールドとかクロスボウが全然ないので、ここ、おでひきとかシューターでタウン狙えちゃうんですよね。で、ただ、それ狙おうと思うと、おでひきだけだと結構時間がかかっちゃうんで、シューターを混ぜていこうっていう感じですね。こんな感じで。で、それでも時間かかります。かかるんで、さらにバルキリーを使った、ボーラーっていう形ですね。これトミーさん結構得意なパターンだと思うんですけど、すいません。得意なパターンだと思うんですけど、時間をね、結構序盤のおでひきパートでガンガン使っちゃうっていう場合には、こういう、バルキリー型をよく使いますね。そこをまたちょっと後で話しますけども、このおでひ、見てください。これ今タウンホールにアプローチしているかなと思ったら全然それてるんですよ。なんだけど、と同時にこっちのね、マルチインフェルノとかをこういう風にシューターが殴ってくれてるおかげで、結構遠回りしちゃってるんですけど、その時間はあんまし無駄しないんですよね。っていうことで、このシューターが生きているからこそ、このおでひがね、ここ決まってるっていうか、むしろ、シューターいなかったらもっと多分タウンホール殴るのに時間かかってると思うんですよ。なんで、序盤しっかりと、おでひの時間を有効利用するためのシューターっていう感じですね。で、さらにシューター、ここから中に入ってきて、このグランドウォーデンゾーンあたりも狙っていってくれます。こんな感じですね。で、アーチャークイーンとグランドウォーデンは上の方に流れていって、そこから、ボーラーと合流して攻めていくと。ちょっとね、シューターさすがにこれ、援軍にも捕まっちゃってるんで、もうここで壊れるんですけども、中から出てきた、ホグライダー、バルキリーが、この辺のね、ミスと一掃していってくれます。で、上方向はボーラーですね。ヒーラーからのボーラーなんですけども、ちょっとその前にね、バルキリーがね、仕事してるのを見ててほしかったんですよね。ちょっと消えちゃったかな。バルキリー。バルキリーって、今回のこのパターンで言うと、この辺ですよね。この辺り。で、一番仕事をするんですよ。真ん中に入る手前ぐらいですね、ここ。で、仕事をしてくれるので、で、そこら辺の防衛を全部なぎ倒しながら、ターゲット取ってくれるんですね。で、トームかけた状態のレイジバルキリーが今のエリアを壊してくれるから、その後に来るペッカとか、あとボーラーとかね、普段は結構中華式の形、ペッカスパビズやることが多いと思うんですけど、トミーさん。まあ、今回ボーラーですけどね。ボーラーが4体しっかりこう生き残るわけなんですね。なんでこいつらが終盤の部分で暴れてくれる。ここの部分で暴れてくれるわけですね。こっちが丸場とすると、こっちが丸棒なんですよね。こんな感じ。で、前半後半みたいな感じでバトンリレーしていってくれるっていう形が作れます。しかも、バルキリーがいるんで序盤の展開めちゃくちゃ早いんですね。こんだけオディヒーやってんのに、
2分40秒でこう全開取れてるってところは、まあ、あの時間のね、巻きの速さっていうのが分かるかなというふうに思います。で、もう一個はですね、おでひからやっていく形もちょっともう一本あるんですけども、まあ、その前に、食いひができる方はこういう形の食いひもいいですね。タンホールのところにこうクロス棒とかがあるんですけど、このクロス1本ここターゲットさえ取っちゃえば、あともうシューターでこの辺狙いたい放題じゃないですか。でここおでひでいっても、まあもちろんシューターさせるんですけど、まあ、消費者の場合結構テクがあるのでね、あのそういうプレイヤーは食いひでより時間を巻いていってしまうってこともできますよね。こんな感じで、あとおでひやってると結構ね時間食っちゃうし、この辺のシングルに万が一捕まったらとか援軍出てきちゃったらどうしようとか、いろんな問題が、まあ、あるんですけど、食いひであればね、この辺って別にレイジフリーズ使ってどこでも対処できるんで、まあ、こんな感じですね。そのままあとはクイーンはタンホールを殴れない距離感にあるわけなんですけども、別にまあ問題なしと、シューターがタンホールを殴ってくれるんで、クイーンはタンホール無視してどんどん前進していくっていう格好を取っていきますね。こんな感じですね。という格好で、タウンホールがシューターで結構簡単にこう狙えそうなところっていうのは、グランドウォーデンで、前にある防衛のタギを取っちゃって、一緒にシューター投げ込んでいくとか、あとは、なんて言うんだろうな、食い火でタゲ取るって結構難しいんだけど、まあ、同じ意味じゃ同じ意味なんですけどね。食い火でタゲを取っておいて、で、そのまあ短いタゲ取り時間にもなるんですけど、動いていっちゃうから。ただ、その間にしっかりシューターが、邪魔な防衛を壊してくれる。ないしはクイーンが、今で言えば邪魔なクロスボウを壊してくれれば、こういう風に、シューターがタウンホール狙いたい放題になるんで、こんな感じですね。いいかなと思います。ただ、まあ、シューター使って、食い火使ってっていうと、多分やれる戦術がディガフォグかないしはこういう食いひラバル系にやっぱり限定されてきちゃうかなと思うので、多分ね食いひ使ってボーラーとかはあんまないよね。だからそういうバルーンを使い慣れてないとか、あとディガフォグ全くやったことがないですよっていう方は、おでひから入ってボーラーとかにこうスイッチさせていった方が使いやすいかもしれないですね。そこは自分が慣れてる戦術がどちらかなのによって食い火でいくのか、おでひ型でいくのか、こうね、使い分けてもらうことも、まあ逆に言えば、できるのかなっていうところですね。結構働きましたよね、これ。クロスボウの今、タゲ入ったかな、このシューターに。多分入ってねえよな。自然破壊するまでずっと撃ち続けて、で、中からできたドラゴンライダーが、後ろからこうね、バルーンを引き連れて、こうなんていうかな、この部分と、この部分の挟み撃ち的な感じに今こうねバルーンが真ん中にドーンと集まってますけど、いう格好を作って前回まで持ってってくれてますね。というまあ食い火から始まるシューター型というのもあります。まあ、とにかくねシューターが例えばバックガードみたいな場所が多いんですね。こう防衛が固まっていて、結構プロ配置ってなんていうのかな、固まってないんですよね。防衛の強い防衛があんま固まってないにばらけてるんです、適度に。なんですけど、ちょっとこうね、少し、リーグが下がってくると固まってる配置があって、かつそこに、潰すぞ的な罠があんまなかったりするケース多いんで、今も罠あんまなかったですよね。そういう罠がなくて刺さるところには、もうガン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 、シューターを刺していくっていうことをね、やっていくと結構いいのかなっていうふうに思います。で、あともう2本見ていこうというふうに思うんですけども、ですね、あ、ごめんなさい、あともう1本か。もう1本ですね。で、ですね、最後見てほしいのは、どれだったかな、これじゃねえな、こっちか。とはいえね、これ、ミスると結構痛い目に遭いますよっていうこともあって、まあ、それもちょっと見てほしいなと思います。はい。トミーさんね、これでもう2、3本全開かましてくれてるんですけど、なんか失敗リップ開けちゃってごめんなさいね。でも結構ね、多分これね、やりがちな失敗だと思うんですよね。僕結構これは自分でやったら起こりえそうなので、まあそういう意味でも、取り上げさせてほしいなと思って撮ってるんですが、ね、技に溺れるっていう感じですね。これ失礼だよな。ちょっとこんな言い方したら。でもね、本当に技に溺れるってどんな戦術をするにもあると思うんですよ。で、今回のトミーさんのパターンっていうのも、ここのタンホールを何せもうおでひシューターで狙っていこうっていうことに結構ね、主眼を置いて攻めているので、ここ多分クエイク打ったってことは、
シューターで直で狙わせようっていう感じなのかな、うん、かもしれないですね。このおでひやらないつもりかもしれないですね、このタウンホールには。で、何が起こるかっていうと、こっからね、クイーンを出していたときに、くるってこう中入っちゃって、で、おでひがね、こっちから入ってくるボーラーと合流しなくなっちゃったんですよね。こっちに行かずに、こっち行っちゃったっていう感じ。で、そこのところをまあ見てほしいなというふうに思ってるんですけども、まずはまあシューターがね、こうタウンホールをたぎり始めましたよというところで、グランドウォーデン、おでひで、これ危なかったですね。いやー、これ、よくここ見たなー。しっかりバルキリーも入れて、今はね、スケートドラップケアしました。さらにこのバルキリーが、クロスじゃねえわ。テスラをね、出してくれたおかげで、これも全部シューターで壊せましたね。これも相当な、まあ、爆破ドになってるんですけども、その代わり、グランドボーデンが奥の方に入りすぎたために、クイーンをちょっとね、本当はもう少し多分こっち側から出したかったんでしょうけど、この辺から出さざるを得なかったんですね。そのおかげでクイーンがこう中に、こう行くはずのクイーンが腰の中に入ってきちゃって、で、結局上から来るボーラたちとね、あ、これペッカスパビスか、ごめん。ペッカスパビスと合流できなくなっちゃったってことですね。で、合流できなくなると、このバルキリーの脆さが脆いに出るんですよね。クロスとかマルチにガンガン焼かれて、あっという間にこれ、バルキリー全部消えちゃって、で、消えちゃって遠もかかんないもんだから、後ろから来たスーパービーダーともゴンゴンやられてるんですね、これ。下の方は、まあ、ウォーデンとアーチャークイーンが頑張ってくれてましたけど、上の方も悲惨な状態にこうなっちゃうわけなんで、結構ね、ここの部分 の合流っていうのが、狙いすぎるとうまくいかなくて大事故につながっちゃうっていうね、リスクも、はい、やっぱはらんでいる戦術ではあるので、まあ、何が何でも集団決めるぞっていうのは結構ね、爆破が取れるんででかいんですけども、無理をしすぎるとこうなる。まあ難しいんですよね、そこの境目の見極めがめちゃ難しいんだけど、まあ、だけど、ちょっとね、これは厳しいなって思う距離感から、主力を出すようなプランになっている場合に、まあ、無理をせずに、少し別のプランに切り替えてみるとか、グランドウォーデンをね、出す位置を少し妥協するとかね、いう工夫が、まあ、必要になってくるんじゃないのかなというふうには思いますが、いずれにせよ、今、1本目、2本目見てもらったように、高火力施設が密集していて、で、かつ、それが狙いやすい、シューターでこう狙いやすいところにあるような配置っていうのが、やっぱり、チャンプ3以下ぐらいだと、こう、徐々にこう増えてくるので、でそういうところにはね、グランドウォーデンを使うとか、ヒークイーンを使うとかしながら、シューターをそこに突っ込ませていくと、だいぶ大きなアドバンテージが取れますよ、というところと、クイヒーをするのか、オデヒーをするのかっていうのは、その後ね、派生させる戦術が自分どれが得意なのかですね。ペッカスパビスとか、ボーラーとかとスマッシュ系が得意なのか、だったら、グランドウォーデンのオデヒーだし、ラバルができるとか、ディガホンができるんだったら、クイヒーから展開するっていう方法もあると思うんで、ぜひね、そこは、ご自身の戦術によって使い分けてもらえたらというふうに思います。というところで、結構ね、今回こういうバクワードシューターのアタックもっとあったんですけど、まあ一応分かりやすい、合計2本プラス1にね、こう、絞らせてもらいました。まあ、それ以降も、バックワードのテクニックをちょっとこうね、集中的に取り上げていこうというふうに思いますので、ぜひ、ご覧いただけたらというふうに思います。明日じゃねえな、明後日行こうかな。はい。というところで今日も動画終わりにします。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。